結構大きいね。しかも1万円で借りる。すごい。ただの箱落ち。もうすごい。エアコンはついてる。元気やったらね。最高じゃん。管理棟と売店みたいなところは、その左脇に炊事場。出るからいいね。このタイプの蛇口あるといいね。結構広い。他のサイズもあるし。一番奥に本が立ってるのが。バーベキュー。3個です。
だなこれ。冷蔵庫最高だね。うまっ。ちょっと長さ足んないけど、やっぱこれやると全然変わるからね。夏には必須品だね。味の素。絶対これビールじゃん。もう絵がビールだもんな。おお、いい感じ。よっしゃ。いいね。つくな。うわ。うん。うまっ。ビールだな。胡椒効いてるわ俺。うまっ。胡椒がすんでる。最高だな。よいしょ。うわ、超うまそうこれ。この焼け方すごいね。絶対うまい。うまっ。うわ。うまっ。2本目。
家でもつけてきてるからね。うわ匂いがうまい。ニンニク最高だな。ニンニク多めにしてるからな。うまそう。うわ柔らか。絶対うまいなこれ。うまっ。屋外仕様の緊張の渦巻き、太巻きです。さあ効くのか。水辺は蚊が多いからね、対策ちゃんとしないと大変だから。しかもこれな、効果が7時間も持つ。すごいよ。煙の量もすごいらしいからね。ちょっとかな。しょっくらいで。会津娘、山田錦塩。閉まる。いいね。じゃあ次は日本酒でいただきます。香りがすごい。うまい。フルーティーだ。うわ、すんげえある。
サリってうまっ。あ、やっぱ開いてないやつがいるな。多分やっぱ砂抜きちょっとな、失敗してんのあるからな。こんな開かないよ。すごいな。ちょっと予想外だ。アサリにちょっと量買ったからそのままスンドゥブ入れちゃいます。うわめっちゃいい匂いするこれ。